熱くない？熱くない？ちょっと待ってちょっと待ってちょっと待って思ったよりさえぐい日だけどさ3つでよかったっていうのは3つじゃないとまずかったっていうことなんじゃないですかこれ。かもしれない。すげえ燃えるやんこれ。やばい燃えてんじゃん。びっくりした。てか熱い。もっと離れた方がいいよ。瞬く間にさ焦げてくけどあっという間に薪がやばくないこれ。薪に火がつきましたね。